俺さ、一個小学校の時から、温めてきた、ギャグっていうかね、モノマネっていうのがあるんだけど、一回やっていい？俺、これ結構得意なんよ。うん。俺一回やるわ。待ってね。一旦音量落とすね。エコーかけて。いくよ。どう？セミの声真似。